出た、危険の怪物だ。ごめんなさい、ごめんなさい、謝りますから許してください。冒険に危険はつきものなのだ。さあ来い怪物。え、クンカクンカ、この匂いハムスター？割れたか。どうだ、驚いたか。これが俺流の挨拶なのだ。君は？いなせで生かす野良ハムスター、人呼んで大将。大将？ああ、派手にやってくれやがって。ごめんなさい、ごめんなさい、壊したのは僕です、僕のせいなんです。そんな、大志くん一人のせいじゃないよ。いえ、悪いのは僕です。ハム太郎さん全然悪くありません。でも、わかったわかった、壊れちまったもんはしょうがない、また今度作り直すさ。大将くん、ま、この大将にどーんと任しとけ。で、お前さんがハム太郎、お前が子牛って言うんだな。うん、こうして知り合ったのも何かの縁。お前たち、俺ん家にご招待だ。でもそうなんだって。それでね、パパ、ハム太郎ったらね、ロコちゃん、早く行こう、早く。おい、このトンネル、大将くんが作ったんだ。その通り、すごいだろ。はい、あんたが、いなせで生かすこの俺にも深い悩みがあるのさ。悩み？そんな時、俺は気分転換に散歩するのさ。でもって、なんだか変な奴らに出会ったってわけだ。変な奴？僕たちのこと？ごめんなさい！そうなんです。僕とっても変な奴なんです。悪かった悪かった、もう冗談だってば冗談。ほらほら、着いた着いた。ん？さ、遠慮なく入りな。いや、どうした、入れってば。これ全部大将くんが作ったの？もちろんさ、俺たちノラハムはペットのお前たちと違って何でも自分でやらなくちゃならないからな。すごいな、偉いな大将さんって。いや、それほどでもあるさ。そういえば、さっき言ってた大将くんの悩みって何なの？知りたいか？あ、知りたいです。よし、それじゃあお前らだけに特別に教えてやろう。ちょいちょい、あのな、カシャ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 、うわー、恋の悩み。バカ、声がでかい、恥ずかしいじゃんか。あのさ、俺その子に気持ち、ハート、そういうもん伝えたいわけ。でもって、その子の喜ぶ顔を見たいわけ。わかる、そういうの。けどよ、俺ってほら、見るからにデリケートじゃん。だから、どうやって伝えりゃいいのかわかんないのよ。どうすればいいんですかね。そういう時は、歌を歌えばいいのだ。歌？うちのロコちゃん、歌を歌ってる時はいつも楽しそうなのだ。そういえば、僕んちのかなちゃんもテレビの歌番組が大好きですよ。なるほど、よし、俺の得意のヒットソングであの子のハートをキャッチするぜ。あ、ここちょっと寄ってもいい？ああ、行っておいで。すぐ戻ってくるからね。あの子なんだ。リボンちゃんって言うんだぜ。かわいい女の子ですね。いいか、あの子を好きになるなよな。
あの子に愛を打ち明けるのは俺なんだからな。分かってますよ。ほら起きましたよ。チャンスなのだ。よし行くぜ。頑張って大将くん。ふれ大将さん。この大将にどんどん任すとか。よろしく。はい、じゃあロコちゃん、私はこれで。さよなら、さよなら、さよなら。よかったね、いい友達ができて。ふん、この町で初めてのお友達よ。リボンちゃん喜んでくれたんですよ。よかったね大将くん。やったぜ。やったやった。リボンちゃん、目にゴミでも入ったのかな。それじゃ僕帰るよ。おう、またな。また遊びましょうね。ハム太郎、その歌サンキュー。俺たちこれから友達だからな。うん、僕たち友達なのだ。テチテチテチ。ん？ねえねえ、それでね。あ、早く戻るのだ。急げ。とっても可愛いでしょ。ん？日記帳にするの、このノート。僕はもっとハンサムなのだ。でもロコちゃんとっても嬉しそうなのだ。パパ、ママ、おやすみなさい。はい、おやすみ。おやすみ。今日私は新しいお家に引っ越してきました。そして新しいお友達もできました。その子はカナちゃんといってハムスターを飼ってます。私もハムスターを飼っています。私たちはハムスターのおかげで仲良くなれました。クシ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 。今日はいっぱいお友達ができたのだ。きっと歌を歌ったおかげなのだね、ハム太郎。今日もとっても楽しかったね。
明日ももっと楽しくなるよね。でも、とってもくたびれたのだ。